こんにちは、あさきです。はい、私事なんですけれども、あさってぐらいに卒業式があって袴を着るので、袴に合わせたメイクとヘアスタイルの動画を作りました。はい、メイクはね、こういう感じで仕上がっています。で、頭もこういう感じで仕上がっています。2本分けた動画となると思うんですけど、合わせて見ていただけると嬉しいなと思います。はい、予行練習的な感じでゆるい動画になってしまったんですけど、まあいつもゆるいんであれなんですけど、ぜひ最後までお付き合いしていただけると嬉しいです。はい、まずメイクからやっていきたいと思います。着物のメイクの時はどういう風にしたらいいのかっていうのを、私もね、インターネットとかで検索して調べたんですけど、やっぱりのっぺりと顔の凹凸を強調させないで、若干ベースは白っぽくマットな感じに、それで口元にポイントを置くようなメイクがいいらしいんですね。はい、なんですけど、私もともとそんなに顔の凹凸ないんで、やっぱり盛れるとこは盛りたいという気持ちもあり、ノーズシャドウとかまつげカールさせたりっていうのはやりたいなって思ってます。自己流にはなってしまうんですけど、着物のメイクを取り入れたようなメイクをしていきたいと思っています。で、私の着物がカーキっぽい色なので、赤とかオレンジってな、赤とかピンクっていうよりかはオレンジで統一するとバランスがいいかなと思うので、オレンジっぽい感じで仕上げていきたいと思います。まずメディアのオレンジ色の補正が入った下地で肌をトーンアップさせていきたいと思います。次にレブロンのカラーステイメイクアップリキッドファンデーションを塗っていきます。こちらは崩れずカバー力もすごくあって、ソフトマットな仕上がりにしてくれるので、着物メイクにはこちらのファンデーションを選びました。いつも通りミシャのアンダーアイブライトナーでクマなどを隠していきます。余分なファンデーションをスポンジで落としたら、チャコットのフェイスパウダーのクリアタイプでセットしていきます。眉毛はシュッとした感じで凛々しい感じにしたいので、暗めに仕上げていきます。パウダーとアイブロウペンシルはいつも使っている色なんですけれども、アイブロウマスカラを暗めの色にしました。今回アイシャドウはマットなものを使用するので、くすみに見えないようにしっかり色づくっていうのと、アイシャドウの持ちを良くするためにベースを使っています。
次にメイベリンのカラーインクシャドウをアイライナーブラシに取り、ポイントで目尻につけていきます。マスカラはミシャの 4D マスカラを使っていきます。今回着物メイクなどで あまりバサバサしたまつげになりすぎないようにロングでセパレートしたまつげを目指して塗ってみました。ハイライトとシェーディングはビセのものを使っていきます。どちらもラメとかパールが入っていないタイプで、シェーディングカラーはすごく薄付きな感じで使いやすいです。リップは赤みがかったオレンジ寄りの赤を探していてこちら購入したんですけど、塗ってみたらゴールドのパールがすごくてブロンズっぽい発色になりました。なので目元にもゴールドを一応入れて統一感を出すようにしてみました。リップが濃いのでチークは最後につけていきます。すごくこのチークは100円なのに発色がいいので気をつけながらのせていっています。以上でメイク終了です。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回の更新でお会いしましょう。失礼いたします。